しょう。ただいまでやんす。どうも、都内で一人暮らししている30歳のヒデオワールドです。動画を面白いだけありがとうございます。ということで今日はですね、今急遽なんか突発的にユニクロ行きてーってなっちゃったんで、ユニクロで行ってきました。で、結論を言うと、15,150円もお金を使っちゃいました。大変だ。買った内容はこんな感じです。トランクス2枚と、はい、夜寝る時用ですね、2枚のトランクスと、ストレッチフリースモックネックティーと、UV カットツイルキャップと、ユーティリティショートブルゾンと、ブラッシュドジャージモックティーと、ショッピングバッグ10円です。多分ヒデオワールドをご存知の方はもしかしたらびっくりするかもなんですけど、ついに、まあ、長袖を買ってしまったと。まあ、これもね、あのウィムリドムの長袖は確かに着てはいるんですけど、まあ、要するにこういう T シャツ系の長袖って言ってたんですかね、買っちゃいました。そしてアウターって呼ばれるいわゆるブルゾンですよね。僕この数年間本当にパーカーかもしくはダウンジャケット、これだけだったんですけど、ついにブルゾンっていうね、もうジャケットを買っちゃいましたよ。ということで早速内容を見ていきましょう。1点2点目でございます。はい、トランクスでございます。M サイズの、ネイビーのものですね。 M サイズのネイビーでございます。2枚買いました。これお値段がですね、1枚590円なので、まあ、2枚合わせて、まあ、1000円1100何本ぐらいですかねでございます。たっけ。なんでトランクス買ってるのかっていうと、僕あの寝るときにですね、今ダイソーのボクサーパンツみたいなの履いてるんですけど、あのシミケンさん、 AV ダイのシミケンさんとかご存知の方わかると思うんですけど、なるべく夜は男性器をこう解放させてあげた方が、あの精子とかにもいいというところで、昔から僕トランクスだったんですけど、ここ数年間トランクスじゃなかったんです。試しにそういうちょっとボクサーパンツみたいな、でダイソーのボクサーパンツめっちゃボロボロになってきたんで、あ、じゃあ買おうっていうことで今回2枚買いました。もういつも2枚をこれルーティンして夜使ってるので、まあ、2枚あれば十分かなと思って買いました。そしてお次がですね、こちらじゃーん、久しぶりにこういうさ長袖のさやつ買いましたよ。あとこのタートルネックじゃなくて、これなんていうの、モックネックっていうんですけど、本当に5年6年ぶりぐらいですかね、こういう首元までちょっとあるやつで、しかも長袖のこういうなんかあったか系のやつ。はい、これがストレッチフリースモックネックティーかっこ長袖ブラックです。そして M サイズです。お値段は書いてある通りで1990円です。これなんで買ったかっていうと、僕この下に着てるのがユニクロのエアリズムコットンオーバーサイズ T シャツっていうやつで、半袖なんですよ。でこれ一応4枚持ってるんですけど、2枚一切使ってなくて、未使用品が今ありまして、まあ、ずっと2枚を着回してるんですよ。正直これ超コスパいいし、もうずっとこれでいいんじゃねって僕は思ってるタイプなんですよ、マジで。なんですけど、このタックワイトパンツ今僕これ履いてるじゃないですか。でこれとこのモックネックってマジで相性がいいんですよ。まあ、要するにこれ着るとかっこいいんですよ。ぶっちゃけこれで僕はもう十分だと思ってるタイプなんです。これはもう本当僕の世界の話なんですけど、しかしこれを着ることで、まあったかさも増すし、ちょっとこうかっこよくなるというか、だから見栄を張るわけではなく、とはいえなんかかっこいいよねみたいな。僕はブサイクなんですけど、まあ、そういう意味で買いました。ちょっと早速着ていきます。 M サイズでございます。もうさ、こういうのマジで久しぶりに着るんだよな。高校生の時僕工業高校だったんですけど、あのいわゆるオラオラされてる方々は本当にタートルネックをよく着てましたね。タートルネックとパーカーみたいで、こんな感じでおられました。そう考えるとタートルネックとかモックネックってなんか いわゆる魅力がすごいですよね。なんてかわかんないですけど。はい、ということで着ました。どうでしょうか。多分これだけ着ると、まあただのなんか細いやついるなぐらいですけど、これをですね、一回タックインします。タックインしました。やばいね、出してあげまして、押しといてあげて、はい、ということでいかがでしょうか。まあ、ちょっとこうするとちょっと見え方違いません？お金がかかります。これ1枚だけだと、まあ部屋だったらまあいいんですけど、外だとちょっとあれなので、ここでこういう例えばシャツとかを着てあげるとという感じです。どうでしょうか。ちょっとさっきのこの黒 T、 エアリズムコットンサイズなんとか T シャツと比べると、やっぱりちょっとこう雰囲気変わりません？僕のちょっとこうおしゃ感出てません？モックネックだとまた印象が、本当僕の印象もそうだし、この全体のね印象も変わるっていうのがあるんで、割とライフハックといいますか、まあ、実は長袖の機能はともかくとして、もうここら辺の雰囲気変わるよね。まあ、そんな感じです。いかがでしょうか。このままいっちゃいますわ。ということで今紹介したのがトランクスと、トランクスとこのモックネック、ストレッチ
フリースモックネックティーでございました、まあ、今3枚紹介しました。そして4枚目ユーティリティショートブルゾンでございます。ユーティリティショートブルゾンでございます。ブラックでございます。 M サイズです。9990円です。高いです。お金ありません。広げますよ、はい、こんな感じ。ちょっと正直全然分かってないんですけど、はい、ここら辺がこういう生地なんですよ。これなんていうの、なんとか生地マジで全然わかんないです。ボタンがついてて、なるべく伝わりやすいように、はい、こっちにしました。これはですね、はい、内側こんな感じになってまして、これを見た人は多分こんな内側が明るいやつをヒデオワールド着てたのか着るのかっていうのは驚きだと思うんですけど、まあ、ここはともかくとして、この襟部分ですね、この襟部分が、はい、ちょっとこれ何素材っていうの、こういうの、あの、わかりますかね、あの、今言葉出てこないんですけど、なんとかこんとか素材ですよね。ちょっと秋冬っぽい感じで、まあトレンドといいますか、今のね秋冬にはぴったりですよね。でここは襟だけであって、あとはもう他の表面は普通の、まあ黒といいますか、こういう生地でございます。多分犬とか猫とかの毛だったらめちゃくちゃつくやつですね。でこれボタンで留められるようにもなってるし、はい、あのチャックもついてるっていう感じです。まあ、ちょっと着た方が早いんで着ます。まさにこのストレッチフリースモックネックティーと、はい、このブルゾンがめっちゃ合うんですよ。いきますよ、はい、どうすか、どう、やばくない、印象めちゃくちゃ変わらない。ちょっと明るいところで見た方がいいです、はい、こんな感じです。どうすか、全然印象違いませんこういうデザインなんですよね、はい。このモックネックティーのこの首元もいいし、まあこのね、ウィムリドムのネックレスもいいんですけど、ここら辺とかもめっちゃいいですよね。まさにこのタックインしてる状態で、はい、これを着るともうめちゃくちゃ似合うっていう。で、ポケットがこれ左側にもあるし、まあ右側にもこういう感じで使えて、まあ、いわゆるショート丈なんですよね。こうやって突っ込んでますけど、なんとこれ、ここにも上からも荷物をこう入れることができるんですよ。横だけでなく、この上からもこう荷物を入れることができると。であんまり僕やんないですけど、一応ここ襟を立てて、ここのボタンがあるんで、ここをパチッと止めて、まあ、ちょっとここ下を開けるようなスタイルとか、まあ普通にここら辺をここパチッと止めて、ここ上だけ止めて、はい、こんな感じでちょっと開けときますみたいな、なんかよくわかんないけど、そういうのもありますよね、多分世界には。まあ、これが実現できてしまうとっていう感じです。はい、ということで今紹介したのがユーティリティショートブルゾン6990円でございました。ちょっと今後これで外行こうと思います。で今4点紹介したんですけど、次5点目、じゃん、 UV カットツイルキャップでございます。はい、色はブラックでございます。お値段1990円でした。サイズはここに書いてある通りで、ワンサイズって書いてあって、56-62cmみたいな書いてあります。一応素材はこんな感じで、綿 65% ポリエステル 35% という感じです。はい、表面はこんな感じです。ちょっと素材感というかツヤ感といいますか、そういうものがちょっとこの映像で伝われば幸いです。で内側も、はい、特に問題なくという感じで、まあ、これはなんか後で撮りますけど。で後ろがですね、これ見てください、おしゃれなんですよね。てっきり僕後ろがプラスチックもしくは何、このこういう素材のものかと思ったら全然違くて、こういう牛革、一応素材は、はい、これ牛革でできておりまして、ちょっと大人っぽいと言いますか、これかっけえなと思いました。でなんで僕キャップ買ったかっていうと、僕今金髪なんですけど、基本僕の過去の動画とか見ていただくと、僕帽子好きなんですよ。帽子好きというか楽なんですよね。で帽子かぶると、まあ、こんな感じでございます。はい、で帽子かぶると、はい、こんな感じです。どうでしょうか、ちょっと大丈夫ですかね、合ってますかね。マジで似合ってなかったらやばいんですけど、帽子かぶるだけでやっぱり印象がめっちゃ変わるし、そして髪型を気にせずに済むと。僕ね、ちょっと金髪にしたのミスったかもと思ってて、まあやっちゃったもんはしょうがないと思って生きてますけど、やっぱり黒髪の方が僕は似合うというか、まあ今の時代もそうだし、まあ秋冬のそのシーズンもそうですけど、やっぱり黒髪ってね、マジでおすすめというか、モテるというか、あの似合うと言いますか、若く見えるしみたいな。まあそういった理由とかもあって、とりあえずこういう風に黒キャップをかぶることで普段のね外に行くのも楽になるし、髪型も今特に秋風結構冷たかったり激しかったりするじゃないですか。そういうのをこういう帽子があることであったかさにもなるし、アクセントにもなるし、そして髪型がね全然ブレないで済むとっていう理由でね、ずっとキャップ探してたんですよ。で今さ、ニューヨークヤンキースとか LA とかさ、いろんなキャップが、あのいわゆるニューエラキャップがすごいさ、もうさ人妻世代といいますかさ、ママさん世代とかで流行ってるじゃないですか。でだからね、あれ可愛いな、かっこいいなって思うんですけど、なんせね、あの値段が高い、4400円と。でちょっと見せると、ロゴがでかすぎたりとかすると、服のあれによっては合わない説が出てくるんですよね。もちろんあの可愛いね、もう人妻さんとかめっちゃ可愛いんですけどね、もうそれでワイドパンツとか着てさ、
あ、可愛いってなるんですけど、なのでとりあえず無難なこういう無地キャップ何も書いてない方が、まあ、とりあえず洋服においては似合うよねという理由でユニクロで買ってみました。多分これ当たりっすね。ありがとうございます。全体的なコーデとしてはもう、はい、この黒キャップとこのブルゾンとこのモックネック T シャツっていう感じですね。あったけー、これがあるのがあったけ普通に。はい、ということで5点紹介しました。そして6点目最後紹介します。それがこちら。でーん、また黒かよみたいなねもうオール黒なんで僕。ブラッシュドジャージーモックネックティー長袖ですね。はい、ブラックを買いました。サイズが M サイズです。お値段2990円です。たっけ。で今多分動画見てる人こう思ったはずなんですよ。なんかさっきもさ、モックティー買ってなかったっていうか今着てねって思った方がいると思うんですよ。そうなんです。今僕が着てるこれがストレッチフリースモックネックティーで1990円 で今これ手元にあるのが、ブラッシュドジャージーモックネックティーってやつで2990円ですよ。えみたいな、何が違うのって思うかもなんですけど、これは要するに頑丈なんですよ。実際に着ていきます。今これ僕着てるのがストレッチフリースモックネックティーなんですよね。これはストレッチフリースモックネックティー、まあ1990円だし、まあ、すごい肌触りもいいしインナー感があるんですよね。まあ、どちらかというと中に着たりとかするタイプの服だと思うんですよね。で一方のこのブラッシュドジャージーモックティーは何かっていうと、ちょっと着ますね。さっきの半袖 T シャツの上から羽織るっていうのもありますよね。ということでブラッシュドジャージーモックティー2990円、 M サイズブラックを着ました。どうでしょうか。ちょっと違いません。さっきのあのストレッチフリースモックネックティーと比べて、こういわゆるなんか上から着てる感といいますか、わかりますかね、こうちょっと肉厚感といいますか、はい、頑丈感ありますよね。こうしてインナー的な感じで今素肌に着てますけど、素肌に着てるだけでなく、ここになんていうの、こういうレイヤーっていうんですか、見づらいと思うんですけど、こういう割れ目があってレイヤードっていうんですか、なので下に何か着てこれを着るのもありなんですよね。結構ちょっと印象が変わると思います。はい、ということで今ブラッシュドジャージモックティーを着ています。どうでしょうか。多分ちょっと印象違いますよね。こうした方がいいか、こういう、あ、いいね、見やすいね、色が一気に見やすくなった。はい、どうでしょうか。ここら辺がさ、はい、モックネックティーになってて、まあ、さっきと同じだと思うんですけど、ちょっとこう肉厚感があるんですよね。はい、素材がこんな感じ。はい、ちょっとわかりますかね、ブラッシュドジャージ。これちょっとなんかいろいろとあの洗濯したりとか、あの動物の毛とかついたらちょっとまたいろいろ変わりそうなんですけど、ちょっと高級感あると言いますか、少し印象変わりますよね。これがさっきのストレッチフリースモックネックティーなんですけど、はい、ちょっと素材がまた違うわけなんですよね。これはこれで確かにあったかいし柔らかい印象だしっていうところがあっていいんですけど、ブラッシュドジャージーだとこういう感じでございます。なので下に T シャツ着て、でこれを上から着て、で外に出かけるみたいな感じ、いわゆる長袖ですよね。上からちょっとかあのちょっとあったかめのトレーナー着てるような感覚、まあ、これでお出かけするのも一つありですよね。このさっきのジャケットを着てあげると、さっきのモックネックティーよりこっちの方がちょっとビシッとしてる感じがしますよね。はい、なので本当にちょっとした素材とかちょっとした生地の厚さで印象が変わるってのがこの T シャツかなと思います。でまあ一応僕が今持ってるこの長袖シャツとかも、このモックネックティーの上から着ても、はい、全然 OK っていうね。僕がねちょっと一つ今回すごく今考えてるのが、この今回買ったストレッチフリースモックネックティーと今着てるブラッシュドジャージーモックティー、ほとんどいわゆる似た系統なんですよね。ただ素材が違うから、使い方も違うから、これをさ今回買ったわけなんですけど、どっちかでよくねって思う自分もいたんですよ。だって正直これ1枚あった方が十分じゃねっていう、はい、だってもうこれでインナーにもなるし、まあ、変な話外にこうやってこれだけ、まあ、これで外に着ていくのもありだしっていうなんですけど、ちょっと考えたんだけど、まあ、最悪メルカリに売ればいいかなっていうねとりあえず今はこのね、このブラッシュドジャージモックティーと今のフリースモックネックティーを着て、ちょっとこう日々生活していく中で何かこう、あ、これはいらなかったなとか、あ、これはいいなっていうのが、まあ、見つかればいいかなと思って今回買っちゃいました。まあ、個人的にはこのね、ブラッシュドジャージモックネックティーの方がしっかりとしたこう素材ができてて、僕のこのシルエットとかもいい感じに多分映ってると思うんですよ。だから僕的にはもうこれ正直めっちゃいいって思うんですけど、またね生地の厚さとかこの生地の感じとかもちょっと違うと思うので、使っていく中で多分こうまた考え方とか感じ方が変わるんじゃないのかなって個人的には思います。はい、ということで今回はですね、ユニクロに行けまして、ブロードトランクスを2枚とストレッチフリースモックネックティーと UV カットツールキャップとユーティリティショートブルゾンとブラッシュドジャージモックティーとショッピングパック10円ですね、まあ、合計1万5150円
このお買い物をしましたよというそんな動画でした。今回僕がね、本当はユニクロでパテッドボリュームジャケットとスウェットタートルネックシャツっていうのを買いたかったんですよ。このパテッドボリュームジャケットが12,900円で、スウェットタートルネックシャツが3,990円、高え。で、あとはパンツ、UV カットツールキャップ、バックパックとか、まあちょっとこう一覧をね、自分の中でちょっとメモってたんですけど、まあ偶然といえば偶然なんですけど、個人的には、あ、これいいなって自分がちょっと直感的に思って試着したらすごく良かったし、で、たまたまですね、この目に入ったブラッシュドジャージモックティーもすごくいいなって思ったし、そっからのストレッチフリースモックネックティーもすごくいいなって思ったんで、まあこれをね、ちょっと買っちゃいました。まあ、ひとまずはこれで秋冬服といいますかは揃ったんじゃないのかなと思います。ダウンジャケット欲しいな、やっぱ。まあ、ひとまず今回はこういうものを買いましたよというそんな動画でした。この動画がですね、参考になったよとか面白かったよとか、ヒデオワールドなんかかっこよくなってんなとか、なんかいい感じじゃねとか、面白かったよって思ってくださる方がもし一人でもいるんであれば、ぜひ高評価ボタンとかコメントとか、そしてチャンネル登録もしてくれたら本当に嬉しく思います。今後はね、きっとこのジャケット着たりとかしてると思うので、ちょっと動画とかまたゆるく見に来ていただけたら嬉しいです。ということで動画は以上となります。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。